はい、こんにちは。ちょっと箱開けをしていきます。こういう動画を撮っとくと、なんつうですか、初期不良とかの配送のダメージとか証拠になると思って、ちょっと撮ってきますね。天正堂になります。 EF64 7時型、だいぶ前に発売されてたみたいですね。これ8年前とかの売れ残りです。一番不人気なやつ。そんなでもないか。加藤のやつの方が重たいかもしれない。ああ、横も金属製なんだ。かっこいい。特に部品が外れてるとかはなさそうだな。あ、屋根がグレーなのね。あんま調べないで買っちゃいました。7字型なんで、何が違うかって言ったら、この煙突みたいな飛来芯、これが後ろについてる。本当は前についてるんですよ。で、前についてない代わりにこのなんか扇風機の出っ張りがあるのと、ここにランプがついてるんですけど、脇にそれがない。あれはあれらしいですね、外の人に客車用の電源、暖房用の電源が入ってるか入ってないかっていう、安全のためについてるみたいですね。ちょっと早速走らせてみようと思います。ちょっと怖いな。以上。はい、先ほどの続きでちょっと走らせてみようと思います。パンタは一回あげないで、とりあえずカンタムは使わないで動かしてみようか。ちょっと待って、こっちが前か。微妙になんかサラウンドが効いてますね、汽笛が。走るのか？あともうちょっと。うるさい。音がでかい。モーターの鳴り音もすんだ。ちょっと怖い怖い怖い。これすぐ止まんないから怖いんですけど。ちょっと待って、カメラの位置がよろしくないな。ちょっとカメラ手で待ちます。ちょっと待って、撮り直します。
なんかスピーカーの音でビビリ音が出るんだけど。どれが何のボタンだかわからない。ちょっと怖い。ちょっともっと長く弾いて試します。